皆さんこんにちは、田中玲子です。今回はですね、皆さんにですね、代謝アップ、むくみ解消、冷え性解消、美肌にもなれる特別の入浴剤ができましたので、皆さんにお知らせしますね。乳酸菌生成エキス入りのタラソ入浴剤なんですよ。タラソテラピーです。タラソテラピーはフランスでもアトピーだとか体質改善、それから痩せる意味にもですね、タラソテラピーセンターにはたくさんの人たちがそれを求めてきてます。基本的にはタラソミネラルによる入浴剤なんですよ。ストレスが多い現代人はどうしてもミネラルバランスが崩れちゃうんですよ。そのミネラルバランスを一番整えてくれるのがタラソミネラルなんですよ。それを補給することによって本当に不調な体が、精神疾患なんかでストレスなんかがあってですね、そういう方もですね、その入浴剤に入るとなんだか元気になれるんですよ。生命誕生の原点がやはり海の中だったってことがあってですね、海に癒される、体調が悪かった、どうしても冷え性になっちゃったという時にはですね、タラソの入浴剤にお入りになっていただくといいんですけど、今回はそのタラソの入浴剤に乳酸菌生成エキスも入れてます。もし多少の傷があってもそれを修復してくれる。それから美肌になる、しっとりする、肌のためにもいいです。それと同時にですね、昆布エキスのわかめまで入れたんですよ。これが代謝アップにも、痩せたい、そういう方にも非常に効果的です。こういう形になってます。本当にわかめ、昆布の色なんですよ。これを入れることによって本当に代謝が上がります。冷え性改善にも抜群にいいです。普通はお風呂から出てくるとしばらくするとすぐ冷めちゃうじゃないですか。これに入っていただくとずっと6時間8時間十何時間ポッカポッカポッカポカしてると皆さんおっしゃってくれます。持続する暖かさなんですよ。ですから代謝アップにもなるし、冷え性対策にもなる、で美肌にもなる、もう本当言うことなしの入浴剤なので、ぜひお入りください。タラソの入浴剤っていうのは日本の湯船でしたらば、今スパチュラでお取りしますけど、このくらい 30g ぐらい、このくらいをお風呂に溶かしていただいて入っていただくといいと思います。これちょっとお風呂だと思って溶かし方をお見せしましょうか。ここにあって手でですね、軽くすると普通のお風呂でやると全く色は変わらないです。でもこのくらいの少ない色ですと少し色がねグリーンになるかもしれないですよ。これでお風呂の釜が傷むとか全然ないですから、もう全然お使いくださっていいです。綺麗に溶けちゃいますから、気持ちいい。だけどとっても気持ちいい。これ本当に皆さん気持ちいいですよ。ぜひ見てお入りください。できたらですね、経皮吸収って言葉があるんですけど、13分以上入ってくださるのが一番いいかと思います。これが本当に効果的です。これできたらですね、温泉でもそうなんですけど、これで拭かなくてこのまま出てきていただくって全然構いません。これよく言うんですけど、このソルトは塩化ナトリウム、そういう食塩とは全く違うミネラルなので、このまま肌につけたまんまの方がいいぐらいです。ですからこのまま出てきていただいて、軽く普通の水滴を取るようにしていただいて、下着をつける、パジャマをつけてくださって全然構いませんから、ぜひ温まって冷え性改善、むくみ改善、代謝アップ、それと同時に美肌もぜひ手に入れてください。寒い冬なんかは特にやってくださいね。もしもう一つの使い方としてですね、これをマッサージソルトとしても使えますから、こういう形で取っていただいて、これをやって角質取りのためにこんな感じでお使いくださるのもいいですから、ツルツルになるんですよ。でこうやって使ったままお風呂に入っちゃう、こんな形もいいと思います。こんな肌が白くなるの分かりますか？この違いが出るんですよ。色の違いがこうやっただけでこんだけ。ぜひこんな形でお試しください。入浴剤、それからマッサージソルトとしても使えるので、タラソのわかめ、昆布、ミネラルを使って乳酸菌生成エキスも入ったわかめソルトで健康に美しくなってくださいね。皆さんぜひ入ってください。